Hello everyone、胸父ちゃんです。本日の動画はブッシュクラフトカービング、お玉を作る、行ってみよう。今日はお玉を手斧とナイフで焚き火用の焚き木からブッシュクラフトカービングしたいと思います。掘っていくのをそのまま見ていただこうと思いますが、字幕で簡単な解説情報を入れてありますので、必要な方は画面上のこのマークをクリック、もしくはこのマークを押すと表示されますのでご活用ください。質問等あればコメントくださればお答えしますのでよろしくお願いします。それといいねボタン、チャンネル登録、通知オンしてもらえるとこれからの励みになります。よろしくお願いします。
本日の動画いいねと思ったらいいねボタン、チャンネル登録、通知オンよろしくお願いします。それではまた。See you next time. Bye.